地球はこれまでに証拠があるだけでも図に示すように4回の氷河期を迎えたことになっています。一番古いのは現世代末期の7億5000万年あたりに起こった氷河期で、過去10億年の中で最も厳しかったとされています。何度も赤道まで氷で覆い尽くされ、地球全体が凍結してスノーボールアースを作ったと言われています。この話は赤道直下のアフリカナミビアでの調査で6億年前の氷河の痕跡が見つかったことから出された考え方であります。痕跡の存在を理由にして赤道直下まで氷河が発達し、地球全体が氷漬けになったのだと解釈されています。この全球凍結の話は NHK スペシャルでも放映していましたが、生物学者からは生物進化に関わる一般常識からも首をひねるところが多いとか、無理な話をつなぎ合わせたものだと呆れたような感想が出されていました。赤道直下に氷河の痕跡があることは地殻移動を認めれば簡単な話です。この図に示すように6億年くらい前のある時期に現在のナミビア砂漠あたりが極地域になり、氷管ができて氷河が発達していたというだけのことです。A の状態の氷管が溶けて B の状態に移行したという単純な話です。現代版地動説である地殻移動を認めれば何でもない地球の歴史の一コマということになります。氷河期があったことの根拠になっているこの図に示す地球の平均気温がどのような方法で測定されているのか知りませんが、固定点で採取される資料から決定しているのであれば、その固定点が極地入りした時には氷河期という推定が下されることになります。しかし地殻移動を認めれば、それまで極地だった地方は温暖化していますから、地球全体がスノーボールになるようなことはありません。太陽が活動を休止することなく一定の活動をしているのなら、地球全体がスノーボールになる理由を見つけることの方が困難なことです。生物の進化という面から考えても、一旦生物が地球上から絶滅してしまうような全球凍結はありえない話になります。地殻移動を認めないで謎解きをしようとすると、氷河期のきっかけは大気のメタンが酸化してなくなり、それによる温室効果がなくなって冷却したのである。氷河期が終了したのは火山の噴火で二酸化炭素が出てきて温暖化したからであるという思いつきのような解釈が出てくることになります。そもそも6億年とか7億年という年月は気の遠くなるような時間ですが、その1割程度の7600万年の間だけでも、この図に示すように地球磁場は171回の逆転をしています。平均すれば44万年に1回の割合ですから、人間にとってはノアの洪水のような神話の世界にのみ残されるような遠い昔の話です。44万年に1回という逆転のすべてが地殻移動によるものではないとしても、地殻移動を支持するデータはたくさんあります。どの大陸にもグランドキャニオンの地層のように海底でしかできないものが存在しますし、地上でしかできない鍾乳洞が各地の海底に存在します。これは大陸規模での隆起と沈降があったことの証拠です。そして南極大陸には恐竜の化石がありますから、そこが温暖な地域であったことも明らかです。こうした事実は地殻移動を支持するものですが、スノーボールアースを支持するものではありません。アインシュタインはハプウッド教授の地殻の移動という書物の序文に次のように書いています。初めてハプウッド氏からの手紙を読んだとき、私は強い衝撃を感じたことも事実である。ハプウッド氏の考え方は今までにはなかった新しいもので、非常に簡潔で分かりやすく、さらに実証性が高まれば地球の地表の歴史に関する他のどんな説よりも重要な説となるであろう。アインシュタインがこのような賛辞を送ったのも、氷河期の謎を含む地球の歴史を解き明かす重要な道具となることを認識していたからであろうと思います。地球の歴史の謎解きは化石時代のことだけではありません。数万年前というのは地球の歴史から言えばほんの昨日のような出来事ですが、この後新世末期に起こった出来事に
シベリアやアメリカ大陸に存在するマンモスの墓場の謎があります。ジョン・ホワイトは地球の最後を予測するの中で、ネブラスカに何千という動物の骨が一箇所に集積しているところがある。子馬も親も一緒になっている。何か一つの力が作用して群れ全体が一挙に死んだことは明白である。また何千という動物が元気の盛りの壮年期に死んだことを示す証拠がアラスカの地中から発見されていると述べています。化石のような話ではなく、ほんの数万年前に起きた謎です。胃袋に消化されていない金峰下の花を入れた冷凍マンモスがシベリアで見つかりますが、地殻移動を認めれば簡単に解決がつきます。急激な地殻移動は大洪水を発生させますので、南方の温暖な地域に生息していたマンモスや他の動物たちが大洪水の犠牲になって北方へ流され、巨大な墓場を作ったという解釈です。氷河期の謎もそうですし、マンモスの墓場の謎もそうですが、地殻の移動という現代版の地動説を取り入れれば多くの謎が解けるのです。